安いし、どこでも売ってるし、それでこんな効果あったらめちゃくちゃありがたいですよ。博学な林修先生、50歳を仰天させたミラクルな秋の食材が大ブームになっている。その発端は10月6日放送の林修の今でしょ講座テレビ朝日系だった。同番組によれば、朝夕の冷え込みが厳しくなり始めたこの季節、夏の間、運動不足になっていた人は血管が細くなり、心筋梗塞や脳卒中などの血管疾患にかかりやすい状態になっているのだという。それを予防する秋の食材として紹介されたのが、えのきである。えのきに含まれる、キノコキト酸という栄養素が、血管疾患予防に効果があることが分かったというのだ。キノコキト酸にはコレステロール値を下げる働きがあり、心筋梗塞や脳卒中は、コレステロールが血管に留まることが原因の一つになっており、キノコキト酸の摂取で予防が期待できるとのこと。他にもこの栄養素は、脂肪の吸収を妨げる働きもあり、ダイエット効果も期待できる。キノコキト酸は、キノコ類には等しく含まれているが、中でもエノキはその含有量がズバ抜けて多い。他のキノコ類と比べて約3倍、ことも特筆すべき点である。さらに、エノキにはもう一つ知られざる効能があるのだ。それは、胃がんの予防である。2002年に国立がん研究センターと長野県農村工業研究所などが共同で行った調査によれば、週に3食、エノキを食べる人は、全く食べない人に比べて胃がんの罹患率が 34% も低かったという報告がなされている。詳しいメカニズムはまだ分かっていないのだそうだが、キノコキト酸には体の免疫力を高める、ベータグルカンという多糖体の栄養素が豊富に含まれており、これが、がん予防に効果を発揮している可能性があるという。しかし、様々な効果を上げるにも、最も大切なのはその調理法と食べ方である。えのきの栄養成分は、ほとんどが水に流れ出る水溶性である。例えば、鍋にえのきを入れる場合、汁ごと食べることが大切。また、えのきは細胞壁が固く、そのままでは栄養分が吸収されにくいため、細かく粉砕することも重要とのこと。一番良い片方は、ミキサーにかけて凍らせること。凍らせることでキノコキト酸が増える。スープなど必要な時に必要な量だけ取り出して使うことで効率よくえのきの栄養素を摂取できるそうだ。